本日は楽しいクイズをやっていきます。山根力です。相手の心中を何々する、括弧の読みは何、忖度。日本一興行収入が多い劇場映画は何。うわー、これど、あれでしたっけ、千と千尋の神隠しが上でしたけど、鬼滅の刃が抜いたんでしたっけ。鬼滅の刃っぽいけど、なんか千と千尋の神隠しのこのなんか揺るがない一番感はある。いや、ちょっと鬼滅の刃にかけます。おお、合ってた。花の色は、花の色はだいぶバグりましたね。まあ花の色はからで始まる百人一首を書いた平安時代の人は誰ってことですかね。紫式部、小野妹子じゃないわ、なんとか小町、清少納言。わかんないですけど清少納言にします。あ、違った、わからん、バグりすぎやろ。ちょっと待って、え、これどうすればいいの。ちょっと分かりますね。またちょっとバグってるけど、まあまあまあ、トライアスロンの競技の中で存在しないのは、よし、あげきでしょ。ちょっとバグりすぎじゃない、くしょい。もうなんかこんなん、もうさ、ボタンを100回タッチしてるみたいな。あ、割と来ないやつ。鳥肌やばい。もうやだ俺、これ、これどうすればいいの。これ顔めっちゃ怖いねんけど。うるさくしてごめんなさい。はい、もうびっくりしないよ。てか俺あんまもうね、凝視しないようにしてるから今。すごい腹立った。で、この押すってところあるじゃん、そこじゃなくて今ボタンのところを押したので、ね、文字のところ絶対ここや。ほら、クリアしたってことなのかな。あ、むしろこっからが本編的なこと。全然楽しいクイズじゃなくなりました。最後のゴロツキが立てた指はどれ、わかるかい。マフィア組織の末端に属する5人のゴロツキがとある重要な任務で大失敗をやらかしてしまった。後日5人は組織の本拠地に隠された地下室に連行され、ボスの前に一列に並ばされた。ボスは吹かしていたタバコを灰皿に吸い付けた後、重そうに椅子から立ち上がり、拳銃に弾丸を5人に見せつけるように装填した。今から私は指を1本だけ思い浮かべる。その指を最も先に当てた者を一人だけ許し、残りは始末する。ボスはそう言った。一人のゴロツキが恐る恐る親指を突き立てた。そのゴロツキの眉間に風穴が開いた。次にまた一人のゴロツキは親指でない指を立てた。それも始末された。二人のゴロツキが同時に別々の指を震えながら立たせた。銃声が二度地下室に鳴り響いた。最後の一人は生存を確認し、喜びながら残った指を高々と突き立てた。こうして5人は始末。え、これさ、結局5人は始末されてるんでしょ。あ、まあだからあれじゃない、ボスに向かって中指は立てないと思うのよ、絶対に。最後のゴロツキが立てた指は多分中指なんよ、残っちゃったから。これだけが残ったんよ多分、高々と突き立てたんだよボスに向かって。それで結局ボスに殺された。だから中指、答え中指。最後のゴロツキは残った中指を立て、ボスに侮辱のサインを示したために始末された。これもう本当、これいつまで続くの、俺ちょっと怖いんだけど。この話の怖いところはどこ。4人の若者は山登りを楽しんでいた。その途中雲行きが悪くなり、瞬く間に土砂降りの雨が降り、雷が襲いかかった。下山の余裕はなかったので、4人は幸運にも近くに立っていた山小屋に逃げ込んだ。山小屋の中には4人の他に誰もいなかった。
夜になっても雷雨が収まる様子はなく、気温は下がり、比較的軽装で山に来ていた4人はこのまま眠れば凍え死ぬ危険を感じ取った。1人が明暗を思いついた。山小屋の四隅にそれぞれ1人座り、あるメンバーが別のメンバーの元により肩を叩く。肩を叩かれたメンバーはまた別のメンバーの肩を叩く。これを繰り返して眠気を防ごうという考えだった。他の3人も承諾し、すぐさま実践することにした。こうして4人は夜を忍び、無事晴天を迎えて下山することができた。山登りを軽装でするのは怖いことですよね、普通に。山を舐めるんじゃないと。わ、これはちょっと本当にわからないですね、僕。まあ、山を舐めるんじゃないっていう理由で軽装一つと、やっぱ雷は怖いですよね、のどっちかです。だから軽装か雷。雷が怖いんじゃます。本当に怖い。やめて。ね。じゃあ、計算します。あ、もうやだやだ。間違えました。すいません。何？わかんないよ。ちょっとこれもう当てずっぽうで行かせていただきます。ちょっとわかんないわ。山小屋の4人。え、どういうこと？どういうこと？どういうこと？答え、山小屋の4人。解説。ある若者が思いついた方法は、メンバーが5人以上いなければ不可能である。3。この話の怖いところはどこ？ある国の国家元首は机に肘を立て、頭を抱えて悩んでいた。他の国と起こしている戦争をどのようにして終結させるか、あれこれ思案を練っていたが、いずれも決め手にかけるために具体的な命令を出せないでいた。とうとう国家元首は机の上にある電話をかけて首相を部屋に呼び出した。首相が来た。国家元首は挨拶もなくいきなり本題に入った。他の国との戦争をどのようにして終結させるか悩んでいる。君の考えを聞きたい。首相は澄ました顔で答えた。町中にキノコを植えましょう。国家元首はそれを聞くとにやりと笑みを浮かべ、首相を返すと早速業務に立ちかかった。隠して戦争は終結した。戦争の話をするのは怖いよね。終結の終結ってこの集めるで合ってるの？終わらせるじゃなくて。このさ、町中にキノコを植えましょうがさ、ちょっとよくわからなさすぎるんだけどさ、原爆とかの話、なんかそのキノコ雲とかだったらさ、力で抑え込んだら戦争が終わるっていう考えだとしたらやばいよね。それは怖いよね。キノコ怪しすぎるのでキノコにします。キノコ、そうだよね、やっぱそうだよね。この話のキノコとは大量破壊兵器によってできたキノコ雲のこと。ちょっと待って、もう最後にってボタンがマジで怖い。最後までプレイありがとうございます。最後のプレイしていただきありがとうございます。ゲームクリエイターのブッダというものです。このゲームは教育系のゲームとホラーを掛け合わせたら面白いのではないかという構想から1週間という期限を決めて制作しました。これ1週間で作ったのすごいな。もし面白かったと感じていただけたのでしたら、レビューと続編、していただけると非常に嬉しいです。続編、もっと楽しいクイズ、誰がやるか。